は、磨き屋今工房の大島です。この車はですね、この部品が咲いちゃったんですね。これを新品に交換すると、すごい高額が高かったんで、中古の綺麗なのを見つけてですね、交換しました。新品で7万ペースですかね。中古交換工賃込みで2万円弱です。こういう交換の仕方もいいんじゃないですかね。部品再利用できるのは再利用するということですね。中古でいろいろ見つけてあげて、交換を、再製品があれば再製品を使う、これがいいことだと思います。